続いてですね、テーマ2ということの次の設問に移らさせていただきます。テーマ2、エネルギー政策についてということでございます。福島第一原発の事故もあり、これからもエネルギーをどのように確保するかが大きな課題となっています。財政の、原発の再稼働をどうするかも考えなければなりません。また太陽光発電、風力発電、バイオマス発電などいわゆる自然エネルギーにどのように取り組むかも重要なポイントです。アメリカではシェールガスのような新たなエネルギーの技術開発が進み、大きな変化があります。これからのエネルギー政策についてどのようにお考えでしょうか。立候補予定者の皆さんの意見表明の前に、まずはですね、会場の皆様に、このエネルギー政策について、そして原発の、再稼働について賛否を問いたいと思います。原子力発電の再稼働についてですね、会場に来ている皆様方に、原子力の発電所の再稼働に賛成だと思われる方は、挙手をお願いしてもよろしいでしょうか。はい、ありがとうございます。続きまして、原子力発電所の再稼働には反対だという方、挙手をお願いできますか。はい、ありがとうございます。手を挙げていらっしゃらない方はどちらでもないということで、考えさせていただきたいと思います。若干、反対の方が多かったかもしれないですね。はい、ではですね、こちらの今の挙手については、後ほどのクロストークの方で参考にさせていただきたいと思います。まず最初にですね、こちらの方の意見表明ということで、福島さんの方から意見表明をお願いいたします。はい、日本にとってエネルギー問題というのは政治が取り扱うべき一番大事な問題であると思っております。そのことは言うまでもないことであります。思い返してみれば、先の大東亜戦争もですね、アメリカが石油にの禁輸というのをことをやったことがですね、太平洋戦争の道につながっていったという意味では、エネルギーの問題が大げさに言えば戦争につながりかねない、そうした問題であるという意味では、我々真剣に考えなければならない問題であると思っております。エネルギー資源のない我が国にとって一番大事なのは、いかに多様なエネルギー源を獲得することでリスクを減らしていくのかということです。石油がダメになってもガスがある、ガスがダメでも原子力がある、原子力がダメでも再生可能エネルギーがある、さまざまな組み合わせであらゆるリスクに備えることができるかどうかというのが一番大事な問題であると考えておりまして、そのような観点から私は特定のエネルギー源についてこれはやるべきだとかやらないべきだというようなことを取るべきではないと思っております。そうした意味では先ほどの原子力の再稼働につきましては、きちんとした最先端の世界最高水準の安全基準規制体制の下で安全だと認められたものについては私は再稼働をすべきである、しかしその後の安全管理は万全を期すべきであるというふうに考えております。エネルギー源を多様化するのに大事なのはもう一つはコストの面です。コストを判断するのは市場メカニズムに基づいて判断するべきであります。その時に大事な制度というのは発送電分離でありまして、電力の電気なりですね、いろんな人の需要側がですね、エネルギーをいろんなものから選ぶことができる。原子力が嫌いな人は原子力からエネルギー、原子力の発電所の電気は買わない、多少高くても再生可能エネルギーがいい人は再生可能エネルギーを買っていく、そうした市場メカニズムを通じた選択によってですね、平常時はベストなエネルギーのミックスというのを実現するのがいいのではないかというふうに私は考えております。そのために必要なのは規制改革でありまして、私自身かつて経済産業省で発送電分離電力の自由化というものに取り組んでまいりましたが、この10年間ほとんど前に進んでいない状況であります。さらにそうした発送電分離をすると地域分散型電源といって、いろんなところで例えば水戸の市の中でメガソーラーの発電所を作って、そこで作った電気を今度は水戸のご家庭で使っていただく、そうしたさまざまな新しいビジネスが生まれることになりますし、そうしたビジネスの元になる技術開発を進めることによって、それがまた国際競争力を持って新しい事業となっていくと、新しいその収益源となっていくと、
という意味では、私はエネルギーの規制改革を通じたエネルギー供給構造の改革、それが今必要なことではないかというふうに考えております。以上です。はい、ありがとうございました。続きまして武藤さん、よろしくお願いいたします。はい、ありがとうございます。こちら私今専門に取り組んでおります分野でございます。まず 原則として申し上げまして、私は原子力発電所は完璧に終了、速やかに終了させるべきだと思っております。なぜならば、エネルギー政策もちろん大事ですが、それより何より国民一人一人の命安全の方が何にも変えがたいほど大切だからです。これは私議論の余地はないと思っております。次にですね、先ほど再稼働 OK とおっしゃった方がいらっしゃいましたが、私その理由をちょっと今考えてみたんですね。そして2つ思い浮かびました。それはですね、まず1つはエネルギー不足のに対する不安ではないか、そしてもう1つは雇用、そういったものに対する冷え込んでしまったらどうしよう、そういった不安ではないかと私思いました。そしてそれに対して一つ一つちょっと私が今考えたことをお伝えしたいと思うんですけれども、まずエネルギー不足への不安、これにつきましてはですね、基本的にまだまだ今余っているエネルギーございます。水力、火力もちろんございますし、太陽光その他いろいろございます。そして私どもが今取り組んでおりますような発電システム、どんどん毎日のように日進月歩で進んでおります。ですからそれに関しましては、一時的に多少不足するというようなギリギリのところがあるとしてもですね、一気に大変なことになるということにはならないと思います。大きな病院ですとか工場さんなどではもうすでに自力の発電所を持っているところもございます。そういったことをいろいろ考えますとですね、自分たちがそこまで心配する必要はない、そういうふうに私は思います。それからですね、雇用への問題、こちらにつきましてはですね、原子力発電所というのはですね、炭鉱みたいにやめましょうって言ってその日に止まるもんではないんです。これはもう本当に何年も何年も冷え込むのに時間かかってですね、その間水蒸気がどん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 出てるもんですから、常にメンテナンスも必要ですしね、止めるのにでもメンテナンス必要なんです。ですからはっきり言って今日明日にすぐに雇用がストップするとかそういうことは絶対ありえません。それからですね、小さな個別のエネルギー、そちらの方を使っていく、そちらの方 開発とかに力を入れていくといったことにつきましてはですね、はっきり言ってものすごいビッグチャンスなんです。エネルギービジネスに対するものすごい大きなチャンスなので、どちらかというと皆さんそちらに期待をしていった方が私はいいと思っております。それからですね、これは海外から見たところですけれども、本当に日本の政策分かりにくいという意見をよく聞きます。広島長崎で原爆が落とされたのに原子力発電所持ってたのって、まずそこから私は驚かれました。それでさらにこの3位置、はい、すいません、はい、以上です。はい、ありがとうございます。続きまして田所さん、よろしくお願いいたします。はい、エネルギーのですね、安定的な供給、そしてコストもちゃんとその低廉に提供するということがですね、我が国の産業の競争力でありますとか、安全安心な社会生活、豊かな社会のために大変重要だろうということは、論を待たないところだろうと思っています。私はですね、まず省エネということをしっかりと進めていくべきだと思っています。私は建築士、旧建築士ですが、例えばこんな空間、もうデパートなんかも7階も8階も吹き抜けになっていて、そこに冷暖房をかけるというようなことも平気でやってきたわけですけれども、そういったこともですね、計画的にやっていかなくてはならない。さらにはですね、小さいところでもスマートメーター等でですね、そういったそのコスト意識を持っていく、そして、さらに高度なですね、スマートグリッドのようなある地域をコンピューター制御して省エネ化を進めていく、そういったことが非常に私は重要だろうというふうに思っております。そしてですね、その省エネ化を進めた後にはですね、またどういったその新しく電力を作るものをどうするんだという議論になるんだろうと思いますが、再生可能エネルギー、非常にクリーンでですね、イメージもいいんですけれども、私は効率が悪い、これも作るのにもコストもエネルギーもかかります。私はエネルギー論から言えばですね、非常にその相反するような面もあると思いますし、今非常に高い
その買取価格を設定して進めようとしておりますけれども、まあ、ドイツとかスペインよりもずっと高いんですが、まあ、すでにそのドイツやスペインでもですね、まあ、破綻の淵にあるということですので、やはり効率性がなければこれは競争力が生まれないと思っております。そういう中でですね、私は現実的には火力発電所というものを作っていくべきだろうと、これで備えなくてはとりあえずはならないというふうに思っています。来年の12月に100万キロワットのですね、ひたちなかの開発ができてまいりますけれども、非常にこの技術も進んでおります。コンバインドサイクル発電なんていうのはですね、非常に効率化も良くなっておりますし、そういったものを使っていくということが重要だろうと思っております。先ほどはシェールガスの問題も出ました。そういった提起もありました。さらにはですね、メタンハイドレート、ああいったものも非常にその技術が革新されて非常に採取ができてくると、そういった次世代のエネルギーもですね、まあ、開発されるんだろうというふうに思っておりますし、あのマスキー法でですね、あの排ガス規制があって、あの時に大変、我が国でその技術を向上させて、競争力も強くなったということがございます。そういう開発の中でですね、さらに我が国の力を出していくということもあると思いますので、そういうものでつないで現実的なエネルギー政策というものを進めていくべきだというふうに考えております。はい、ありがとうございました。続きまして田谷さん、よろしくお願いいたします。福島の原発事故ですが、まだ収束をしておりません。放射能を出し続けています。その福島では16万人もの方々が避難をせざるを得ない。茨城にも4000人もの方々が避難をされている。いつ収束するかわからない。そして核のゴミは処理の技術が人間持っていないということで、原発を直ちにゼロにするという政治の決断を行って、そして自然エネルギーへの転換を図ることがエネルギー政策として今問われているというふうに思います。で、原発の再稼働の方針ですが、これは撤回をさせると。東海村の村上村長さんと先日懇談をしたんですけれども、再稼働なんてとても認められないと。それから34年も経つ古い東海第二原発は廃炉にすべきだという姿勢をですね、非常に鮮明に打ち出しておりました。全国一番、東海第二原発人口密集の原発でありますし、この原発をですね、直ちにゼロにという政治決断を行ってこそ自然エネルギーの転換を図っていけるという関係になっていると思います。自然エネルギーそのものはもう原発全部50基分のですね、40倍にも上っているという環境省の試算もあります。ですから太陽光、風力、水、地熱などですね、こういった自然エネルギーを日本の技術力でもってさらに開発をしていく。そうすればですね、新しい産業として起こしていくこともできると思います。現にドイツ原発関係3万人の雇用と、しかし自然エネルギー関係は10倍以上38万人と、日本もこれからですね、そういう方向へ技術力を生かして自然エネルギーの開発推進を図っていけばですね、非常に地域の経済雇用、これをですね、支え発展させていくことができると思います。原発から自然エネルギーの転換の過程ではですね、火力発電なども活用して、もちろん過ぎにとはいきませんし、自然エネルギーの発展も待って5年から10年かけてですね、火力も活用しながらエネルギーの確保、そしてもう一方でエネルギーの対応消費の生活をですね、我々も切り替えを図っていくということが合わせて求められていると思います。以上です。はい、ありがとうございました。エネルギー政策についてということで、お話をいただいたんですけれども、こちらの方ですね、先ほど会場の皆さんからは、賛成と反対ということで、大体、まあ、そんなに変わらない感じでしたけれども、やや反対の意見の方が多かったかと思います。今4名の皆様にお話を聞いてみると、武藤さんは完全にもうストップという話で、寺さんも原発についてはもうやめましょうという話で、
福島さんは、少しこれからという感じ、はい、感じになるかなと思います。そして田所さんも、田所さんは、まあ、すぐストップということではなくて、また、現実的なものでいきましょうという感じでも、触れなかったですね。はい、わかりました。では、触れなかったということですので、田所さんの方からでは、はい、よろしくお願いいたします。わかりました。原子力発電につきましては、触れませんでしたので、追加させていただきたいと思います。私はですね、やはりその本当に安全なのかどうかということはですね、中立公平な信頼性のあるメンバーによるですね、安全規制庁のようなものでですね、この調査を していくで原因、事故の原因であるとかですね、安全性、これを非常に厳格に私は判断をしていくべきだろうというふうに思っております。しかしながらですね、今度の原子力 の影響の大きさというものを考えればですね、非常に私は慎重でなければならないというふうに思っておりますので、その立地とかですね、あるいはその周辺人口、さらにはですね、いろんなそういった環境の問題も含めてですね、考慮しながら、必ずしもその数値の安全上のことだけではなくてですね、その周辺の事情というものと考え合わせてですね、やはり非常にその慎重に判断していくべきもんだろうというふうに思っています。はい、ありがとうございます。ではですね、今のお話から、福島さんです、どうぞ。原発万歳というわけでは私もありませんが、これまでのエネルギー政策はあまりにも原子力に依存しすぎてたという意味では脱原発依存を進めるべきであると思います。ただ政治は苦しい選択でありまして、先ほど申し上げましたように、仮に今でさえ政情不安定なアラブで何かあって原油価格が上がった時にどうするのかとかっていうのを考えた時に、残念ながら今原子力がある程度の一定の比率あることが一つの保険になっているというのは事実でありますから、いきなり再稼働ストップしたらどうなるのか。油を買い続ければですね、今もうすでに貿易赤字になっております。先ほどの財政再建との関係でいうと、財政赤字でこれだけ国債を発行しても日本の経済が持っている、国債が持っているのは経常収支が黒字だったからです。これ以上油を買い続けて経常収支の赤字が続くとですね、国債は今度そっちの方から暴落してしまうという結果になるわけでありますから、いきなり一気も再稼働させないでいくとですね、これは大変なことになるというふうに思っておりまして、苦しい決断だけれども、まずしっかりとした安全規制のもとに再稼働した上で徐々に依存比率を減らしていく、エネルギー政策の中の原子力の役割を考え直していく、そういう選択をやっていかなければ、エネルギーの問題だけじゃないんですね、他のこの国の経済の問題、さまざまな問題に関わってくることでありまして、政治というのはそうした現実的な選択を苦しいながらもやっていくしかないし、チェルノブイリがあったロシアもですね、スリーマイルがあったアメリカもそのような決断をしてですね、新規はあまりやってないにしても再稼働させてるんですね。私はその決断を行うのが政治のあるべき姿ではないかなというふうに思っております。はい、ありがとうございます。ではですね、続いて、はい、もうゼロということでございますね、武藤さんどうぞ。はい、すいません、付け加えさせていただきたいんですが、原子力発電という技術はですね、皆さん最先端のように思っていらっしゃる方もいらっしゃるかと思います。確かに原子力というものはまだ掴みきれてない、コントロールしきれないという点はございます。ただあれはですね、50年前の技術なんです。ただ夜間でお湯を沸かすように水を沸かして、で水蒸気を作って、それでタービン回して電力発電しているだけなんですね。そんな古い技術なんです。チェルノブイリだって何だってもう何十年も前なんです。今は現代は、次の時代に来ているわけですね。風力発電だってできているわけです。そして太陽光はもちろんできています。これだけ海があってですね、周りに潮が流れてますよね。この潮の渦巻き、その流れだけで発電することもできるようになってきているんです。ですから、やはり力を入れるのはそちらではないかと私は思います。それが未来に向けた私たちの決断ではないかと私は思っております。はい、ありがとうございました。では田谷さん、お願いしたいと思います。ですね、直ちに原発ゼロへ、これは世論調査でも非常にはっきり言ってまして、
8割の方々が原発はなくしてほしいと、そしてそのうち9割の方は直ちになくしてほしいと、これが世論の私は回答だと思います。そしてもう一つですね、同じような福島のような事故があったらば、それこそ日本そのものがですね成り立っていかないような経済的にもなっていくんじゃないかっていう、そういう心配をね大変覚えます。東海村第二原発行った時にあと70センチ津波が高かったならば福島と同じような事態になってしまうと、現場見ました。本当に70センチ防波堤の下にですね、津波の跡が残っておりました。村上村長さんはそのことを非常にですね、あと一歩間違ったらば福島と同じような状態になってしまったんだというふうに言っております。そして地震国です。大井原発再稼働しましたが活断層の問題がある、また他のところもですね、そういった問題があると、この地震がこれだけ多い国で活断層を抱えている国で、そしてこの小さな国でですね、原発の再稼働っていうのは絶対にやってはダメですし、それに代わるエネルギー政策、進めていくべきだと思います。石炭から石油に変わった時も大きなエネルギー政策の転換あったわけですが、それでも国対応してですね、国民頑張って変えてきたっていう歴史もありますし、そういうところにも大いに学んでですね、原発直ちにゼロへ、自然エネルギーへということをですね、大いに進めていくべきだと考えます。はい、ありがとうございました。このエリアは特にですね、原発問題というと近くにありますんでね、皆さん方も、身近に感じる問題だと思います。いろいろな進め方があるんだと思いますけど、この辺は非常に、我々も考えていかなければいけない問題だなというふうに、感じさせていただきました。